だってね、最近また芸能界で自分より速い人見つけちゃったんでしょ。見つけたよ、ソナーポケットのアイロンさ。さあ、ということで、はい、もう最終日ではないでしょうか。多分ね、報告があります。はい、今日最終日です。だよね。はい、この二人はお笑い芸人のポップライン、芸能界最速ランナーを目指すマラソン芸人と帰国子女の異色コンビである。携帯のルーレットアプリで次の目的地が指定される。23区それぞれに目的地となるランドマークが設定されており、現在地から近い区が出た場合は距離も短く比較的負担は少ないが、遠い区が出た場合は距離も長く大変厳しい状況となる。ルーレットに一つだけ空欄があり、例えば相方にダイソーさせるなど毎日変更可能な特別ルールを入れることができる。走破中他のランドマークの前を通り過ぎてももちろんノーカウント。1キロ6分のペースで走破すること、間に合わなければ休憩はない。逆に制限時間内にゴールすれば相方に思い切りケツバットできる。ケツバットするとポイントがたまり、5ポイントで30分間バイクで移動できるブーストシステムが発動する。時間は毎日日の入りまで、全走破するかメンタルが折れるまで何日でも続く。全走破を達成すればその日数に応じて豪華賞品が萩原に渡されるらしい。当たり前だが交通ルールは必ず守ること。なおこのルールは竹本の独断でいつでも変更可能である。すべては萩原のメンタルを鍛えるため。ブーストの消費期限が切れております。はいはい、東京ドームですね。東京ドームに行って、そっからルーレットで引いたのが北区の飛鳥山神社の今途中ですね。そうですね、途中のあと5キロです。公園にいます。今5キロ今日ありますね、さすがに。今日俺ね、絶対終わるでしょ、うん。ここどうします、変えます。そうですね、行ったことになる。出なかったですけど、でも今日は出る確率高いっすよ。だってこちらです、ダイソー。ほらなんでだ、これ持ってきてないよ。これ、ね、忘れてましたよね、多分。でも僕らもちょっと忘れてたんですよ。で、ただ出ればですよ、出れば。まあね、これが最後に出るじゃん。最後に残ったらもうしょうがない。俺めちゃめちゃ持ってるよ、それ。飛鳥山公園まで、ランニング、はい、いってらっしゃい。30分、はい、準備、はい、準備。ゴールド東京。
着いた。いや、その前に何手袋、今までしつけたことなくない？手袋つけたことない。ずるしてない？日陰だったから風がもう寒くて、ずっとこう寒くなりながら走ってる。ちなみにタイムは32分09秒。あ、ちょっと雨よ。あ、すぐ行きたい。すぐ行きたい。じゃあもうすぐ行きたいのか、もうきちいとかないよ、もう寒くて。ゴールがこれってなんかテンション上がんないじゃん。まあね、先にこっち行っといて、最後池袋サンシャインの方がテンション上がんない、絵的に。ルーレットターン。ダイソーは引きたいよ、ね、ルーレットスタート。絶対出るぞ。ダイソーチェーン何色だ？目黒区出たー。でも規定中間、思い描いた通りだね。思い描いた通りよ。目黒規定中間まで、15キロ。やるな。じゃあ目黒区、はい、目黒規定中間まで、はい、レッツ。何入ってらっしゃい。どうぞ。いってらっしゃい。これがラストランかもしれないって思うとね。走り方がおかしい。だってね、最近また芸能界で自分より速い人見つけちゃったんでしょ。見つけたよ。ソナーポケットのアイロンさん。アイロンさんの件はちょっと僕のインスタをチェックしてください。いや、乗っけてた。それ乗っけたよ。マジチェックが足りてないね、撮影者の。ちょっともうちょっと萩さんと仲良くしよう。駅ビルじゃない？代官山です。
目黒区寄生虫館ですか。そうですね、はい、こちらです。ご寄付にご協力くださいって書いてある。走ったら、なんて言うんだろう、目覚めると思うんですよ、彼も。だから僕もちょっと走らせてあげたい。はい、走らせてあげたい。聞かないからね、どうせ出ないから。はい、マジここ俺の引きをつけて行きましょう。ルーレットチャンス。自分で言った。スタート。行っちゃってる。来い来い来い。ちょっと楽しみになってる。来い来い来い。くんだ、くんくん。はい、そうです。最悪だわ。ダイソー、手が震えてますよ、カメラマンさん。じゃあ俺、靴持ってきてない。靴あるある、ある、ある、ある。マジで？ある、本当にあるから。発表します。お願いします。12キロ。マジで？でもさ、この前一緒に鎌ヶ谷ランフェスタ10キロ走ったからさ、12キロぐらいは走ったことはない。ない。いいですね。いいですか。うん、いいですよ。いいですよ。いいです。お、これは駅伝パックですね。もう最後は任せたっていうね、アンカーに。いいの？いや、ちょ、逆に聞きたい。23区やってきて。いい。いい。ブースト使いまーす。ないわ。12、3キロになりますね。そうっすね。はい。走ったことは？ないです。キロの時の最後きつかったもん。結構もう折れそうだったもん。豊島区までレッツラジン、いってらっしゃい。楽しいね、これ楽しいね、これ見送る方はね。はい、いってらっしゃい、いってらっしゃい。行きましたね、行きましたね。行ってらっしゃいよ。行って終わりますね。はい、ようやく終わりますよ。頑張れ頑張れ。練習には最適な道なんで、皆さんぜひ
走ってみてください。きついのかな、あー、あとないけどこれ5、6、5ぐらいあるね。おかしくなった。バイク楽だ、バイクが楽。きつそうだな。あれですね、あの大きなビルがサンシャインなんで、じゃあ渡るか、一旦とりあえず渡って。暑くね、やばい、きつかったさ。感動のゴールだよ。きちい、マジでいいの、いつものおしっこしてこなくて。おしっこ、おしっこしたくないの。おしっこしたいよ。なんかコンビニとか近く別、俺多分今走るの調整から全然多分大丈夫です。いや、いいですね、いい走り、いい走り。マジで人生最長距離かも。15キロ以上走ってるもん。いや、だってナイキラン言ってくれてるでしょ。今15キロやばっね。山手を選択したおかげですね。しかもアップダウンプラス1キロくらいあるよあれ、ね、ちょっとファミマでね、おしっこしてこようかな。あ、確かに。いや、じゃあ俺もどうせゆっくりだから。あ、すぐ追いつくからね。ね、コンビ2人でゴールするという感動的なシーンをお届けできるかなと思いますよ。さあ、池袋どこだ、どこ行った、どの道取ってんだあいつ。あと最長記録だこれ多分。はぐれたんすか。最初ね、ちょっとどうなることかと思ったけど、無事23区完走することができました。ありがとうございました。本当にいやね、すがすがしいです、気持ちは。次はね、まあ今回23区だったんですけど、関東編とか、まあ、できたら九州編とかも考えてるんで、その時にお会いできたと思います。ご視聴ありがとうございました。またいつの日か、ポンポンポン、ありがとうございます。さよなら、まだまだどこか頼りないけど、この次はまだどこかで。あれ、頑張ったわ、カズちゃん。なんか階段の上になんか、あ、いたいたいた、あれだ、多分あれ。まあまあでもいいでしょう。わー、すげえ、終わった、すげえ、終わるんだな、終わるんですね。
終わるんですね。いやー、やったー、やりましたー。なんと23区終わりましたよ。終わりましたね。本当に本当に本当に良かったと思います。さあ、ということで、締めのコメント全部終わったよ。え、パッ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  Subscribe to my channel and thumbs up.